松原さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を？今日は宮崎植木市に来ているんですけれども、で宮崎園芸さんがですね、私のブースをちょっと広く作っていただいたんで、そこに私の商品を結構飾っているんですよ。並べて販売しているんで、それを紹介していきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。一応メインはですね、ガーデンデンドロビウムっていうのをメインにこう並べているんですけど、いろんな植物があるんですけど、これを皆さんに紹介したいなと思ってたくさん持ってきております。これはガーデンデンドロビウムを去年ですね、苗をプラグで作ったやつをほぐして、白縄で巻いただけのやつですね。こんな感じで育ちました。で花芽も結構いっぱいできていい感じかなと思うんですよね。はい、こんな感じ。はい、で実証実験して3種類ほど作ってみたんですよね。これが一応プラグ内で作って土を落としてただ白縄で巻いただけっていうやつですね。とこれが土を落とさずに、ホセバ沖縄ゴケを上に乗せてで白縄で巻いたっていうやつですね。計算通りこうホセバ沖縄ゴケが上に浮いてきて伸びてきて少しこう白縄を隠すぐらいになってきたっていう感じですね。で花芽もバッチリついてきたんで、こんな感じでこうだいたい計算通りの商品ができたかなと思うんですよね。で根もしっかり出てきて、はい、いい感じに仕上がってきているのかなと思いますね。はい、これだったら移動できて、都会のベランダでも飾られるような形に、仕上がってきたかなと思いますね。今年しっかり花が咲きますからね、いい感じで仕上がってきたのかなと思います。根がしっかりきれいに回ってますからね、きれいじゃないかなと思うんですよね。これで花が咲いたら。で花が終わったとしてもですね、これからまた下から新芽が出てきますから、夏場は観葉植物としても面白いし、しっかり今から、ね、暖かくなってきたら根っこはどんどん出てきますからね。観葉植物、葉っぱも見れるしバルブも大きくなるし根っこも見れるような形になるのかなと思います。それは新しい言葉じゃないですか。そう、観葉植物この前作り出してですねはい、根っこも見れるなと思いながらですね、はい、こんな感じで仕上がっております。はい、もう一つが苔玉をそのままつけたっていうやつですね。はい、一番この方が管理がしやすいですね。根鉢を崩して植えるよりはこっちの方が水持ちが結構良かったですね。でこれもしっかりこう花芽が出てきたんで、今年は花がいっぱい咲いているんで花色の紹介もできると思うんですよね。はい、2色植えたやつも2種類植えたやつもあるしですね、今年は花色でこう選別してこう残していきたいと思っているところなんですよね。こんな感じですよ。いい感じ。こんな感じでこういろんな種類を作っております。これがですね、苔玉ですね。デンドロビウムの苔玉を板につけてもう3年目ですかね。3年目ぐらいのやつがこんな感じで仕上がったというやつですね。花芽上がってますね。3年経ってもこれぐらいのボリュームで綺麗にこう育ってくれますからね。いい感じに育ってきているんじゃないかと思うんですよね。で花芽もバッチリついているんで、これが完成品かなと思いますね。こんな感じが。これは11月に水を切って乾かして花芽をつけさせたっていうやつですね。そのおかげで結構今年は花がいっぱいついてるのかな。高芽がもう今年は1本もついていないですね。で去年咲いた古いバルブにも花芽がついてるっていうやつですね。だからこれは皆さん切られる方もおられますけど、これは切らない方がいいですね。バルブがしっかりこう弾力性があるうちは切らない方がこの養分が新しい新芽に行ったりもしますからね。はい、結構そういうことも去年咲いたけどまた今年も咲くよっていうのもありますから、そこ辺はちょっと気をつけた方がいいかなと思います。切らない方がいいってことですね。そうですね、古いバルブは切らない方がいい。こ
こんな感じで仕上がっておりますんで、いい感じかなと思うんですよね。咲くのが楽しみですね。そうですね。これは咲くのが楽しみです。はい。こんなのもいっぱい作っているんで面白いかなと思いますよ。はい、次はですね、遊び感覚で、ステンレスの100均のステンレスのざる網ですね、網につけたやつがこんな感じになりました。本当はもっとですね、このざるに、根っこがいっぱい張るのかなと思ったんですけど、意外とこう根っこは張らずに、しっかりこの根鉢の周りに根っこが伸びてきたっていう感じですね。でもしっかり花芽はついてきてくれてるんですよね。花芽ちょっと早いというか大きいというか。そうですね。ちょっとこれピンク系かなと思うんですよね。はい、もしかしたら2種類入ってるかもしれないですね。花芽のちょっと色が違うんで。ステンレスにつけたやつです。ガーデンデンドロビン。もうでもつけてこれ2年ぐらい経つかなと思います。苗からするともう4年ぐらい経ってると思うんですよね。まあこんな感じが仕上がりなのかなと思うんですよ。でこれからも毎年見れるっていうような形ですよね。これがですね流木漬けですね。去年の確か秋につけたやつじゃないかな。こんな感じ。多分これバルブのちょっと形態違う3種類をつけていったんで3色ぐらい咲かせたいなというところでつけたんですよね。去年の夏ぐらいかな。はい、こんな感じで仕上がりました。根っこもしっかり回ってきてですね、こんな感じで、今年ですね株ができて株が 1.5 倍ぐらいになればまた綺麗な感じの製品になるかなと思うんですよね。こんな感じです。花芽もしっかりついておりますんで、これはこれでいいのかな。こんな感じのやつ。一応仕上がりが 2,3 年後を目指して株がもう出来上がった段階がもう一応お仕上がりかなと思うんですけど、このままで花が咲いた状態でいいんであればですね、それでもいいのかなと思いながら、はい、3色咲いたら楽しみですね。ですよね。でこの根がどんどん今年回っていきますからね。夏場は観葉植物と観葉植物というような形で考えてもらえれば楽しめるんじゃないかと思うんですよね。はい、こういう感じです。でガーデンデンドロもこんな形でいろんな種類で作っています。でこれの2段作りとか、はい、であとつぼみもですね膨らんできまして、もう3月中旬ぐらいにはもう色が分かるんじゃないかと思うんですよね。なるほど。ですから、3月になってきてもらったらもう色が分かる状態でご購入できるかなと思いますんで、ぜひまた花見に来ていただければですね、いろんなのが楽しめるかなと思います。で、ガーデンデンドロビウムも主に出してるんですけど、セロジネとかいろんなやつも入れております。ビフレナリアとかですね。もう結構うちの品種は結構持ってきております。量はですねうちの生産ハウスにまだいっぱいあるんですけど、ある程度の種類はこちらに持ってきましたんで、いろいろなのが楽しめるかなと思います。今年はですねファイヤーバードを結構入れたんですよ。で2年ぐらい前も入れたんですけど、すごく人気があってですね、むちゃ綺麗なんですよね、花が咲いたら。でもまだこれはですね母の日ぐらい5月になってぐらいの開花になるかなというところで、つぼみ硬いんです。こんなオレンジ色の花が咲きますんで、こんなのもたくさん入荷しております。つぼみがこんな感じです。こんな感じの苗をですねたくさん入れておりますんで、はい、ぜひデンドロビウムファイヤーバードですね、これも挑戦してもらえたらいいかなと思います。正式名はスターダストファイヤーバードとかいう名前で売られておりますね。今年これぐらいしっかり花芽ついておりますんで咲きますんで、はい、開花はでも5月ぐらいになるだろうという話ですね。はい、こんなのも一ついっぱいあります。まだでもこれとしては苗の状態ですね。いろんなに板付けとか流木付けはまだしていないんで、はい、こんな感じですね。今回はねこれがセロジネですね。東京ランテン世界ランテンに行って、購入したやつですね。セロジネ、インターメディアマグニフィカっていうやつですね。一般にポピュラーに作られているやつですね。
クリスタータスワダっていう大鉢も入れたんですけど、あれは趣味家の方がですね、高かったんですけど買っていただきありがとうございました。はい、皆さんありがとうございます。あれ日本鉢で非売品じゃなかったんですか？非売品で高くつけたら売れないだろうと思ったら、もうしっかり好きな方が買われたんですよね。もうだいぶこう咲いてましたもんね。咲いてますし、綺麗でしたよね。もうバックバルブというのがいっぱいありましたからですね、増やすにはちょうどいいかなとは思っていたんですけど、まあ花好きの方がうちの結構常連のお客さんなんで、その方欲しいと言われたらありがとうございますということで断れない。また探します。はい、またいろんなランテに行ってちょっといい株を探そうかなと思っていますので、はい、まあ、欲しい方がですね喜んで買っていただいたんで、それはいいのかなと思います。お読み入りしたわけですからね。お読み入りしたわけです。そうですそうです。はい、はい、また探します。はい、でこのタイプも、はい、まあその年数はかかるかもしれないけど、ああいう感じで。そうですね、まあ、今年この株をたくさん入れたんで、それを3株植えとかして、まあ、できるだけ見本鉢、ね、綺麗なやつを作ろうかなと思っております。はい、まあ、他の蘭亭に行ってもですね、見本鉢になるような、まあ、何年かしたらこういうふうになりますよっていうようなやつをですね、ちょっと探していきたいなと思っているところです。はい、5月には神戸である蘭亭にもちょっと行こうかなと思っておりますので、6月のサンシャインシティであるやつもちょっと遊びに行こうかなと思っているところです。まあ、楽しみですね。はい、まあ、セロジネ、インターメディア、マグニフィカ、たくさんありますんで、ぜひ宮崎植木市、宮崎園芸さんのブースでやっておりますんで、ぜひ覗きに来てください。これはですね、3月の31日月末までやっておりますんで、朝9時から夕方5時までですね、しっかりやります。で、私はですね、土曜と日曜日、休日の日ぐらいしか来れないんですけれども、その日には来ていろいろ説明しながら販売したいと思っております。土日にここに来たら松浦さんに会えるってことですね。そうですね、はい、遠くからも来てもらったりしておりますんで、土日はこう来て、できるだけ説明しながら販売していきたいなと思っております。はい、その代わり店の方は休みという形になると思いますけれども、はい、ぜひですね、3月31日までやります。宮崎園芸さんのところでも花いっぱい販売しておりますので、まあ、花を描く目的でもいいですし、花見だけでもいいし、植木も結構いろんなのがありますんで、柿、梅、いろんなのがあります。まあ、そこも見てもらえればいいかなと思いますんで、駐車場もしっかりした大きい、もう100台以上止まれるような駐車場もありますんで、ぜひ来てみてください。ぜひ植木市花見に、いらしてください。ありがとうございます。ありがとうございました。どうもありがとうございました。